語ってもらいましょう。放送席、そしてタイガースファンの皆さん、ヒーローインタビューです。もちろん今日はこの人です。8回貴重な同点のホームラン、そしてサヨナラの犠牲フライ、森下翔太選手です。ありがとうございます。いや、森下さん、やりましたね。やりました、はい。今の気持ちどうでしょうか。いや、もう本当に最高です。まずはサヨナラの犠牲フライから伺います。ワンアウト満塁、ワンエンドワンからの3球目でした。狙いなどはどうだったんですか。前回対戦した時に三振で終わったので、それを頭に入れながら打席に立って、まあ、いい結果が出たので良かったかなと思います。打った時の手応え、感触、まあ、この声援も含めてどうでしたか。いや、もう芯に当たってくれたんで、まあ、本当はヒットが良かったですけど、まあ、勝てばいいんで、犠牲フライうまく打つ良かったかなと思います。満塁の場面で力が入っていたのか、それともホームランの後だったんで、まあ、冷静でいられたのか、どっちだったんですか。いや、すごい冷静で、周りもよく見えましたし、まあ、なんて言うんだろう、犠牲フライでもいいっていうぐらいの心で入れたので、いい結果が出たかなと思います。森下選手は5月20日のカープ戦以来、プロ2度目のサヨナラの一打ですけれども、このサヨナラ、森下選手にとってはどうですか。いや、もう気持ちいいですし、まあ、自分で勝利をつかんだってところが、まあ、何よりも嬉しいかなと思います。そして8回の同点ホームラン、まあ、なかなかこうバウアー投手からチャンスを作れない中での打席でしたけれども、こちらはいかがでしたか。いや、それも前回のベイスターズ戦でやられたピッチャーなので、1、2打席目は全然ダメだったんですけど、まあ、なんとかやってやろうって思いで打席に入りました。こちらもワンエンドワンからの3球目でしたけれども、狙い通りでしたか。そうですね、狙い通りでした、はい。森下さんは7月9日甲子園でプロ初のホームランを放って、それから2試合目での一発続きましたね。いや、本当に良かったです、はい。前回が8回に決勝のホームラン、そして今回も8回に同点のホームラン、まあ、勝負を決める非常に大事な一発ですけれども、このあたりどうでしょうか。まあ、やっぱり7、8、9回って、ファンの皆さんも、まあ、もうすごい盛り上げてくれるので、まあ、後押しされて自分も打つことができました。首位攻防戦2戦2勝、これ DeNA に勝利しましたけれども、ここはどうでしょう。いや、本当に首位を独走し続けるには DeNA に勝つしかないので、まあ、ここしっかり2連勝できたっていうのはすごい良かったかなと思います。今近本選手が不在の中でリードオフマンとして1番として引っ張ってますけれども、ここについてはいかがですか。いや、もう近本さんの代わりになるとは思ってないので、本当に自分らしいガツガツとしたプレースタイルで、まあ、なんとかチームの勝利に貢献できたらいいなと思って、まあ、毎回やってます。それでは最後に首位攻防戦3戦3勝に向けて、ファンの皆さんにメッセージをお願いします。2連勝して、でまた明日3連勝目指して頑張るので、応援よろしくお願いします。ありがとうございました。今日のヒーローは森下翔太選手でした。放送席どうぞ。初めての一人でのヒーローインタビュー、しっかりと受け答えしていました森下翔太でした。
では今日のゲームの勝利監督インタビュー、岡田監督のインタビューです。放送席勝ちましたタイガース岡田監督にインタビューです。いやすごいゲームでした。あそうですね、またね中央勢になってしまったけど ね、でもやっぱり森下選手がやってくれました。まずバウアー選手から打ったホームランのところからね。そうですね、まあもうダイソーまで行ってね、まあ2点差だけどね、本当走れたらね、最初トーネタに出したんだけどやめた、止めたよね、うん、もうちょっとねなんかこうねこう雰囲気があったんで、その後の球やったですね。ねえ、まあ、でもその意味ではね、糸原選手がまずチャンス作ってるところから含めてなんとか終盤にね、まあね、今日は右バッターがね続いてたんで、まあ、馬場をねちょっとイニングまたぎしたかったんで、まあ、打順の巡り合わせでねああいう形になったんだけど、まあ、糸原もね本当久しぶりにねいい仕事しましたよね、はい、手応え十分の同点ホームラン、そして最後9回にまたチャンスに森下選手に回ってくる、そういう星の元の選手なんでしょうかね。いやいや中央でやからでしょそれやっぱり最後も回ってきたなと思ったですね、当たりも抜群の、ね、犠牲フライだったんですけどね、いやいやもうまた上田がね、はい、リードしてなかったのでちょっと心配になったですけどね、はい、当たりが良かったからね、はい、まあ、それにしても今日は立ち上がりは大竹投手がちょっとこう苦しむような内容、いやまあねこれ何回目かな、3回目かな、やっぱり向こうも研究してきてね、まあ、早打ちというかね、まあ、コントロールのいいピッチャーだけど、ね、もう初球からずっと早打ちしちゃったでしょ、まあ、ちょっとそれでねちょっとなんか胃をつかれたような形だったけど、まあ、2点だったらね、もう全然大丈夫と思ってたんだけど、5回のねホームランだけはちょっとね余分やったですね、はい、またバウアー投手もここぞというところでねこうギア上げるっていうか、あ上げてましたね満塁ではね、はい、あの辺りはねこれからもまだまだね、さすがの、ねピッチャーですからね、はい、でもその中で本当に投手をうまくつなぎながら、次のチャンスを狙うっていうところはね、いや2点差だったらね、後半も絶対、まあねまあ、ひょっとして完投するかもわからないし、まあ、球数多かったんでね、まあね、7回8回ぐらいで変わるかないのもあったんだけど、まあ、2点だったらねランナー出たら絶対チャンスあると思ってたんで、島本投手やそれからイニングまたぎ考えていたという馬場投手が本当にいいピッチャーでした。いやいや本当にね、あの後ね0点に抑えてくれたんで、まあ、あれもねすごい大きかったですね、はい、まあでもこの DeNA が追いかけてくる一番手のところを2つ連続で叩いたっての大きいじゃないですか、いやいやまあね、昨日いい形で勝ったんだけど、今日ね、やっぱ向こうも、ね、バウアーというか、ねまあ、一番いいピッチャーというかね、そういう形で来たんで、まあ、今日の勝ちは今非常に大きいと思いますね、はい、ですよね、はい、まあ、明日もありますし、そして最終カード中日戦もあるのはあるんですけど、はい、オールスター前に向けて相当こういい流れを今呼び込みつつあるんじゃないかと。そうですね、まあね後半戦ね、後半戦というか、氷上げでね、まあ、横浜でやられてるんで、まあ、そういう意味ではね、この2つはもう非常に大きいと思いますね、はい、直接点には絡みませんでしたけれどもね、前川選手もやっぱりしっかりバウアーから長打打ったりとか、打ちましたね、はい、いやいや、本当、みんなね、まあ、最後は森下が決めたですけど、ね、はい、まあ、それまでね、いい仕事してると思いますね、みんながね。はい、チーム内のね、かけれる選手がいても競争のレベルは上がってきてるんじゃないですか。もうね、まあね、ミエセスにかけたんだけどね、まああそこね、どう荒口やったどうやったかなとね、ちょっと思ってますね。まあでも最後はね、本当に生きのいいルーキーが決めてくれたということで、そうですよね、はい、はい、ナイス勝利でした、はい、おめでとうございます、はい、ありがとうございました。岡田監督でした。